思春期とは性的に成熟し心身ともに子供から大人に変化する時期のことである。俺は検事中にバンプと遊戯王を愛する14歳、学校でうんこをするくらいなら死んだ方がマシだ。そんな俺の最近の悩みは毛。うわ、少しだけ生えてるわ。マジ最悪。思春期になるとすねや脇などの至るところから毛が生えてきやがる。はじめは脇毛とかボーボーのすね毛とか恥ずかしいしダセーって思って剃ってたんだけど、いつの間にかみんなもボーボーだったから安心したぜ。むしろ生えてねえやつダサくね。思春期を迎えると今まで何とも思ってなかった女のことが気になり始める。女の前だとなんか照れるっつうか、目も見れねえっつうか、特に幼馴染の歩みは、歩み可愛いな、ポニーテール触りてえな。勘違いすんなよ、俺は女とか興味ねえから。女とか嫌いだし、女とかダセえし。ただそうは言っても体は正直だ。歩みを無意識に目で追ってしまうし、修学旅行の写真で歩みの写った写真を買ってしまった。学校の机に俺と歩みの相合い傘を何本か刺したこともある。あと思春期を迎えてから勃起が増えた気がする。まあ俺は突発性下腹部硬化症候群って呼んでるんだけど、あれはマジ注意な。授業中に不意に襲ってきて起立することができなくなる。いや正確には起立しているんだが、いやそれはいい、女のことを考えなくてもなるんだから。多分あれは威嚇してるんだろうな。青春の悩みといえばニキビだ。はあ？またできてるし。男性ホルモンが増加することで皮脂が大量に分泌されて肌がベトベトになりやがる。先日ついに右頬にできたニキビ2個が合体しやがった。オロナインとビフナイトの両刀でなんとか抵抗しているけど、そろそろ限界は近い。でも俺はまだマシな方で、中には顔中ニキビだらけで月面ってあだ名で呼ばれてるやつもいる。あと最近は毎朝20分かけて髪にワックスをつけてバンプのボーカルっぽい髪型にセットしている。勘違いすんなよ、女にモテたいとかじゃねえし、女とか嫌いだし、女とかダセえし。思春期を迎えると身長が伸びるおかげで俺は161センチになった。もっと伸びたやつもいる。あと声変わりが来て声が低くなった。今まで歌えていた曲のサビが出なくて苦戦中だ。あなたと共に、あなたと。とにかく最近はババアと先行がガミガミうるせえ。こいつらに何言っても通じねえから。だからと、わかんねえの二言だけで返事してる。帰るか。ケンジ、今からマック行かない？久しぶりに話そうよ。え、マック？うん、いいよ。歩み近くで見るとさらに可愛いな。この感情は何なんだ？そのポニーテールは反則なんじゃないのか？好きなのか？言わないくらいなら言った方がいいのか？歩み、好きだ。え、何突然。今この気持ちを伝えたくて、俺が一生守る。無理。今日の授業は終わり。また来てね。